黒い塔小川未明昔のことでありましたある小さな国の女王に二人のお子様がありました姉も妹も共に美しい上に利口でありました女王はもう年を取っていられましたからお蔵いを姉の方のお子様に譲ろうと思っていられましたそのうち 姉の方が目をわずらわれてすがめになられました。今まで花のように美しかった顔が急に醜くなってしまいました。すると女王は今までのように姉の方はかわいがられずに妹の方をかわいがられるようになりました。姉はそれを大変悲しみました。何も自分の知ったとがではない。 病気でこんなに醜くなったものをなんでお母様は嫌われるのだろうかと嘆きましたしかし妹の情けは前と少しも変わりません姉さんを敬い懐かしみましたしかるに不幸の姉はある日のことまた高い階段から落ちて生まれもつかぬ賃貸になってしまった 巣駄目でさえ醜いと言って嫌われた母の女王はその上陳馬になって一層醜くなった姉の方をますます疎んぜられたのでありますそればかりでなく妹までが姉を嫌うようになったのでありますこれと反対に妹の姫はますます美しくなりました花よりも星よりも この世界に見られるいかなる美しいものよりももっと美しく見られたのであります尊い宝玉もその美しさに比べることができなかったのであります女王の心はいつしか王位を妹に譲ろうと決めていましたけれどもこの町の民はどう思うかと気遣われました当たり前ならば、 姉が王位を継ぐのが順序でありますから町の人民は何と言って反対すまいものでもなかったのでありますそこで女王は町の人々にこれを聞くことにいたしましたすると町の人々は「それは我々どもが王様をいただくなら美しい妹姫のような女王が望ましいものでございます」「醜いお方は」 ななんとなく気持ちが悪いございますからどうか妹の姫をいただきたいものでございます」と訴えましたこれをお聞きになると女王は誰の心も同じものだと思われて今は何の躊躇もなく位を妹に譲ることになさいました一人姉の方は寂しく悲しく部屋のうちに日を送られました 誰に向かってて訴えてみようもありませんさらばといってこのままこの城に長くいることもできないのでありましょういずれはどこか遠いところに移されてしまうであろうと思うと気が落ち着くこともできませんいっそ自分からこの城を去ってしまいたいなどと思って毎日窓際に立って遠くあてなく眺めていられました。 この町には昔から高い不思議な塔が建っていました。誰がこの塔を建てたものかわかりません。また何のために作ったものかわかりません。人々は気味悪がってかつて一人としてこの塔の上に登ったものはなかったのであります。この気味悪い白い塔がちょうどこの姉の姫の立っていられる窓から彼方に見えたのであります。 夕暮れ型の光を受けてその塔は謎のように白壁や煙突やその他工場の建物や雑然とした屋根などが見える町の中にそびえてそこらを見下ろしていました今しもふと姉の目がこの不思議な高い塔の頂に泊まりますと思いなしかその塔が手招きするような気がしたのであります これは私の目のせいであろうと思って姉の姫は行ってみるなどという妄想は絶た,たれましたそのうちに日は沈んで静かな夜は町の上にかかると従って塔の影も見えなくなってしまいました毎日こうして姉は部屋のうちに閉じこもって寂しく日を送りました 母や妹は音楽会や船遊びなどに出かけられるのを自分だけはただこの窓から遠くの空しか眺めることができなかったのですどんなに海の眺めは美しかろうどんなに花の咲いている野原の眺めは美しかろうと思ってもフグの実は出かけることもできませんでしたやがてその日も暮れかかりました 姉は一人窓から町の方を眺めていましたそのうち塔の頂に目が止まるとまたしてもその塔が自分を手招きするような気がしたのでありますあの塔の上に登ったらきっと海が見えるに違いないとその時姉は思いましたそう思うとしきりに行ってみたくなりました あくる日姉は誰にも知れないように苦心をして城から逃れ出ましたそして町の人々に女王の姫であるということを気づかれないようにして塔の立っているところまでやってきました塔の周りは荒れ果てていました草がぼうぼうとして茂っていました幾十年この方誰もこの塔に登ったものがありません 町の人々はこの塔を幽霊塔と名付けていましたけれども姉はそんなことを気にかけませんでしたまたたとえ命を捨てるようなことがあってもそれを惜しまないと思いましたからただ一人でその暗いわずかに壊れかかった窓から差し込む光線を頼りとして一段一段上へと登ってゆきました 姫は日頃自分の心を慰める小さなごとを携えてゆくことを忘れませんでしたこれだけは常に姫の仲の良い友達であって月夜の晩に花の下に姫を慰めたのであります暗い塔の中は冷たい湿った空気がみなぎっていましたまた階段には人の骨だか 獣の骨だかわからぬようなものが散らばっていたりしました姫はそれらの上を踏んだりまたいだりして登って行きましたやっと塔の頂上に達しますとそこは体を入れるだけの狭い部屋になっていました元より埃がたまっていました姉はそこに座りましたそしてその塔の一番高い窓から 地方を眺めることができましたそこからは鏡のように光った海が見えました町は目の下になって大きな建物も小さく見え往来などは白い筋のようにかすんで人影などは蟻のようになって見えたのです姉の姫はこの景色をあかず眺めていられましたそして 持ってきた,たてごとを断じて一人心を慰めていました空を飛んでいる小鳥はこの不思議な音色を慕ってどこからともなくたくさんこの塔の周囲に集まってきましたそしてその頂に泊まったりまた窓先に降りてきて音色に聞き取れていました姫はこれらの小鳥を真から愛しました そして太陽がだんだん西に移っていくのも忘れていましたこの時はるか沖の方から黒い雲が起こってまいりましたたちまち空は曇って墨を流したようになり風がヒューヒューといって空を吹いてきましたけれど昔から立っている塔はその風のためにびくともいたしませんでした姉の姫は この急に変わったものすごい空の模様を眺めてどうなることだろうと案じていましたそして頼りなく塔の上で一人琴を鳴らしていました大声に狂ってかける風までがこのいいとの音に聞き取れたと見えてしばらくその叫び声を鎮めたのであります姫はだんだん心細くなりました 今は塔を降りて帰ることもできないほどに風雨が募ったのでありました仕方なく姫はこの心の悲しみを琴の糸に託していつまでも琴を引いていましたこの時ふと目を上げて沖の方を眺めますと真っ黒な壁を築いたように海が浮き上がったのですそしてひどい轟きを上げて陸に向かって押し寄せてまいりました 津波だと姫は驚きの叫びをあげましたそしてじっと見つめていますと真っ黒な壁はだんだん近くなって町を端の方から飲んでもっと押し寄せてきました姫はお母様や妹のいるお城を見ながら案じてどうかしてお母様や妹の身の上に危害のないようにと祈っている間にはや真っ黒な壁はついにお城も飲んで もっともっと押し寄せてきて町全体を飲み尽くして彼方の野原の方まで一面に海となってしまったのですしかしこの不思議な高い塔だけは波にさらわれずに昔のままに立っていました姫は一人でその塔の頂に泣いていました夜になったらどうなるであろう 姫はとても命が助からないと思って心細さに震えていました時灰色の海の上に一層の赤い船が見えましたその船は絵にも見たことのないまた話にも聞いたことのないようなきれいな不思議な船でありました赤い船は塔を目当てにだんだん近づいてまいりました 姫は塔のの窓からその赤いい船ををを眺めめてて声を上げて救いを求めました。すると赤い船はだんだん近づいてきて船の中に乗っていた見慣れない風をした人は塔の窓から姫を救い出して赤い船に入れてどこへともなく連れていってしまいましたそしてその赤い船は全く姿を地平線の彼方に消してしまいました 海の水はますます増してきてその夜のうちにうも飲み尽くしてしまいました明くる日になると一面に海となっていましたもう昔の町は跡形もなかったのです風だけは悲しい叫びを立てて海の上を吹いていました小鳥は今もなお 姫の行方を尋ねて、夏になると北へ、冬になると南へ旅をして、哀れな姫を探しています。